目の前、目の前。仕切り直し。しもうたな、調子乗った。スイッチ当たんな。よいしょ。
た休憩挟むか。5分休憩。今日は雨か。
ダメか。そう。追ってはきよったっちゃんな。ちょっとまた方向を変えて、釣れるかな。おっしゃ、おりゃー、もうごめん、ぶり上げるわマジで。ほほ、粘りが